皆さんこんにちは。おはようございます。エミです。お元気ですか？いつもご視聴いただきましてありがとうございます。本日の BGM は Tropical Future というものを選ばせていただきました。今朝はねちょっとびっくりしたことがあって、突然電話がかかってきまして、夫からね、それ出てたら明らかに夫じゃないんですよ。で、日本語を喋っていて、そして判明したのは夫の友達なのかな、出会った人なのかな、わからないんだけども、お母様が日本人でお父様が外国人なのかな。そして日本語は少し喋れるという方でね、それで夫が日本語はちょっと喋れるということで私に電話をくれたのでしょう。それで日本語でもちょっと喋ったりしたんですけども、それで藤井風くんのことを教えてくれっていうふうに言われましてね、それできっと夫がね、私が藤井風くんのことを話してるっていうことを言ったからだと思うんですけども、彼も風くんのことを知っていると。それでどうやって知ったのって言ったら、日本人の友達かな、から聞いたということでね、それでもう教えてくれって言うんで、もう今度ネットフレックスに出るからね、それ見てとかいういろんなお話をしたんですけども、それでそうなのかみたいな感じでね、それでもうその方も私のチャンネルに登録してくださったという方です。言っておりましたけども、ちょっと初めてじゃないかな、ちょっとね、そういう身近な人がそういう風に登録してくれて、ちょっと私もドキドキしてるんですけども、でも英語を喋る方なので、英語のチャンネルもねやってるっていうことを言ったらね、そっちも聞いてみようとか言ってくれてね、どんどんねもう世界に広がっていっている気がする今日この頃なんでございますが、はい、これネットフレックスに出た後どうなるんだろうってちょっと怖い気も楽しみなんだけど怖い気もしますけどね。ネットフレックスといえば桜子姉さんも喋ってましたね。ネットフレックスのことね、画面見せてくれましたけどもね。で、私もアメリカだから同じだとは思うんですけども、それでコメント欄で、アメリカではプレビューで、へでもねえよ、ないんですねって言ってた方いらっしゃいましたけども、アメリカでもちゃんとあります。ちゃんとそのプレビューはね、同じものが出ておりますのでね。もうかっこいいよね、あれね。はい。ということで、この朝を過ごしておりますが、皆さんはいかがお過ごしでしょうか。そしてもう一つ、これ昨日私が言ってたその受精した瞬間に光るってやつですね。その記事をね見つけました。そしてその映像写真もね見つけましたのでね、そちらの記事を概要欄に貼っておきたいと思います。これ本当にね素晴らしいんで、皆さんぜひね見てみてください。はい、ということでね、ちょっとこういう嬉しいこともあった今朝なんですけれども、そしてこちら昨日の動画に来たコメントをご紹介させていただきます。モンゴルの風さん、エミさんこんにちは。エミさんのいろんな夢予定の話ワクワクしました。そうです、これね予定でございます。例えば特にない企画ね、もうこれはすでに伴奏の方がね今ねいついつまでには伴奏をねやってくれるっておっしゃってくれておりますから、これを確実にやりますのでね、来月の中頃までにはねいろんなことを募集させていただこうと思っておりますので、楽しみにしていてくださいね。そして海外の人と英語で交流したいというのは私の近々の夢です。エミさんの英会話マンツーマンレッスンなんてそれ自体が夢のようですということですけどね、これね、この流れに乗ってね始めたいと思いました。これちょっとこの後に発表させていただきますね。そして特にない企画、特にないはいろんなものにがんじがらめになっていた私を救ってくれた、私にとって一番大切な曲です。でも本格的に風さんファンになったのはラサが出る頃、生で歌ってもらえることはもうないかもと少し寂しく思っていました。エミさんの企画でもし日本人の私も参加できるならぜひやりたいと思っています。企画が実現しますようにということでね、はい、これ確実に実現します。日本人の方ももちろん参加可能でございますのでね楽しみにしていてください。そしてチャムさん、世界の国から特にない新企画素晴らしい。オンライン英会話レッスン、風さんの世界進出で需要高まっている時にバッチリって確かにそうですね。英語をやりたいという方多いかもしれませんね。ありがとうございます。そしてこの流れに乗ってねもう始めちゃいたいと思いました。オンライン英会話
25分で2000円ということでね、おしゃれ方法、ペイパルで始めようと思います。そしてこちらなんですけども、いろいろとどんな感じなんだろうと見て、相場を見てね、決めさせていただいたんですけども、このオンライン英会話、私と、25分間、オンラインでね、お話しするという形になるんですけども、もう文法とかそういうものはもう学校で習ってますから、もう散々ね。なので、そういうことではなく、本当に日常会話をしていきたいと思っております。で、私以前、もうすごい若い頃だけどね、もう本屋さんでもうブリタニカの英会話教室とか売ってたこともあるんだけども、もうそこでの売り言葉っていうんですか、そこでナンバーワンになったこともあるんですけどってちょっと自慢入りますけども、やっぱり環境なんですよね。英語が喋れるようになるにはまずその環境に自分を置くことが大切だから、英語が流れている環境、ラジオでももう何でもいいですよ、テレビでもドラマでも歌でもいいんだけども、とにかくその環境に触れるということがとても大切だと思いますね。なのでもう本で勉強するということでなく、実際に英語を話すということがとても大切だと思いますので、その時間を25分間ね、私はこの間ほとんど英語で喋ってると思います。もちろんね、質問があれば日本語で喋りますよ。だけど、そんな感じでもう本当にアメリカで喋ってるような感じでね、英語に皆さんに触れていただきたいということを思っておりますので、もしご興味がある方がございましたら、ご連絡ください。お互いにね、都合のいい時間などをそこで決めたいと思っております。そしてその流れに乗ってですね、日本語の方も私やりたいと思ってましてね、これも始めようと思います。オンラインジャパニーズレッスンですね。これは25分間で、20ドルということで、これはね、日本人ではない方なので、ドルにさせていただいたんですけども、これもペイパルでということで始めさせていただきたいと思うんですけども、This is for non-Japanese people. I wanna start a Japanese lesson online. It's $20 for 25 minutes. I want to teach Japanese to whoever want to learn Japanese. So please contact me if you're interested. ということでね、これはね、日本語教師になることは実はね、私ね、もう若い頃から興味があって、実はもう20歳ぐらいの時に新宿でね、その日本語講師になる教室というかね、そういう講習も受けたことがあるんです。そこで一人ずつデモンストレーションというかね、やらされたことがあったんだけど、そこでめっちゃ褒められましたよ。私はあなたやってたことがあるのとね、言われたことがあるんですよ。そして私向いてるなと思ったんだけれども、そしてね、私銀行に勤めていた時も、その銀行に日本語を、日系の銀行だったんでね、でアメリカ人の人がほとんど働いていたんで、その方たちに日本語にも親しんでいただこうということで、日本語の教師を読んで昼休みとかにね教えていたことがあって、私はそのアシスタントをしたことがあったんですよ。ボランティアでね、もうそういうの大好きだったんで、そしたらね、もう同僚の人とか上司にね、エミさんあなたそれ向いてるよと、銀行でなんで働いてるの、そっちやんなさいって言われたことがあるぐらい、私はねうまかったみたいですって自分で言うのもあれだけど、なのでね、これは私ワクワクしてますね。日本語めっちゃ外国人の方に教えたいっていうのがね、ずっと前からあったんで、はい、ということで楽しみです。そしてゆりさんからもこんなコメントをいただきました。エミさんワクワク様です。今朝のエミさんご夫婦の素敵なお話ありがとうございます。感謝大切ですね。夢のお話もありがとうございます。特にない海外の人たち参加なんてワクワクしますね。英語レッスン、動画編集、興味津々ですということでね、ありがとうございます。そしてね、この動画編集の方はね、ちょっといまいち自分の中でどうやってやろうかなっていうのがまだ固まっていないので、これはちょっと固まり次第発表させていただきたいと思いますので、もう少し待ってくださいね。ありがとうございます。そして生むみさん、エミさん、ご主人との素敵な話考えさせられます。お互いをよく見ていて、それぞれが認め合って感謝し合っている。私も見習っていきたいです。ありがとうございますということですけどね、私たち30年以上結婚してて思うのは、もう主人出て行ったこともあります。本当にアップアンダウンという感じで、ジェットコースターみたいな感じでね、いろいろあるんですけれども、本当夫婦の形ってその度に変わっていくなと、絶命的なね時期があったとしても、こんなに幸せな時期もあるんだなってことを感じますね。なので人ってやっぱりどんどん変わっていくんだなっていう気がいたしますね。そしてそれも全て自分次第だなっていう気もしている今日この頃なんですけども、そしてね、今日2月23日は実は生ムーミンさんのお誕生日ですよね。
オフ会に来ていただいてお誕生日書いていただいたんで間違いないと思うんですけれども、ということでね、生ふみさん勝手にお祝いさせていただきたいと思いますということで、いつも通り風さんにまずは歌っていただきまして、そしてその後から私がハッピーバースデーを歌わせていただきますので、もしよかったら皆さんも一緒に歌ってお祝いいたしましょう。では風さんよろしくお願いいたします。 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. 生ムーミンさん Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear 生ムーミンさん。Happy birthday to you. 生ムーミンさん、お誕生日おめでとうございます。生ムーミンさんにとって素敵な一年になりますように。そして2月23日の言葉は Life is too mysterious. 人生はとても不思議だ。Don't take it serious. そんなに真面目に取らなくてもいいよ。ということですね。これめっちゃ共感しますね。もう私特にほら3歳の時に不思議体験してるじゃないですか。だからこの人生っていうのはね、本当に一瞬の夢のようなものだっていうことを知っているので、問題があっても本当にそれは実は小さい大したことじゃないんですよね。この人生一日一日過ごしてるとめっちゃ大したものに感じるんですけどね。でも本当この言葉には大共感でございます。はい。そしてね、昨日もお話ししましたけども、このオンラインミュージカルのアフターパーティーね、ちょっと消化不良のところがあると、もう入ってきてたくても入ってこれない人がいたりとか、なんかいろんなことがあったんだね。なのでちょっとその消化不良解消のためにも、そのアフターパーティーではないんですけども、皆様ともう一回こういうふうに自由に入ってこれるような、生配信をして、その消化不良を解消したいというものがありましたね。で、昨日都合のいい時間とかあったらお知らせくださいというふうに言ったんですけども、そのコメントがなかったんでこっちで勝手に決めさせてもらったのが今週の日曜日のお昼にしようかなと思ってます。でもね、もし私ちょっとそれ都合悪いから夜にしてほしいという方がいらっしゃいましたらね、コメント残してください。まだ帰れますので、そしたら私頑張って朝起きますのでね、朝5時に起きて10時からとかもできますので、もしそういう風に変えてほしいという方がいらっしゃいましたらね、コメント欄に残していただければそういう風に変えることもできますが、今のところは、日曜日のお昼にしようと思っておりますので、ここで皆様とねおしゃべりというか、私コメントを読む配信をしようと思ってますので、そこでねこのちょっとモヤモヤとしたスッキリしないね感じをね解消したいと思っておりますのでね、もしご都合のよろしい方がいらっしゃいましたらぜひ参加してみてください。そしてですね、私今実はこの初オンラインミュージカルラサ宮殿の BTS を作っております。私たちの147日間ということでね。で、これもこの今週末の前には発表しようと思っております。もう私にとっては奇跡の連続だったんでね、それを皆様ともシェアしてどうやってこれが公開できるようになったのかという、そこまでのね裏側を見せたいと思っておりますので、これも楽しみにしていてくださいね。そして最後にのんなさんから今夜の空見上げましたという題名でねメッセージをいただきました。月齢さんの細いお月様と金星が接近しています。暗い部分がうっすら見える細いお月様が幻想的です。月、金星、木星が見えています。その上の光は飛行機です。夜空を飛び交う気鋭が続くようになりましたということでね、こちらのね写真を送っていただきました。素敵ですね。もうまずは綺麗っていう風に返したんですけれども、私も本当に夜空をね見上げて星空を見るの大好きです。ありがとうございます。ということで最後までご視聴いただきましてありがとうございました。今日も皆様にとって素敵な一日になりますように。Have a fantastic day, everybody. エミでした。